これが今のナルトの力か。成長したな。なかなかの戦いだったってばよ。まあ、ガイ先生。ん？ああ、そうだな。素晴らしいバトルだった。いかに力自慢の雲隠れであっても、今の俺たち相手では勝ち目はないだろう。へへ、雲隠れの忍びがいくら襲いかかってこようが、返り討ちにしてやるってばよ。襲いかかるって、そんなことが起こるわけないでしょ。何やらすっとんきょうな声がすると思ったら、本当にこの二人はもう。ちょうどいい時に来たな。こっちも今手合わせが終わったところだ。そうですか。それはなんというかご苦労様です。いつ俺のように強力な忍びが挑みかかってくるかわからんからな。注意するに越したことはない。はあ、ガイさんのようにアレな忍びが雲隠れにいるとは思えないけど。では全員揃ったことだし。うん、雷の国に向けて出発するとしよう。みんな、おう。これからこのノリが続くのかな。まずは挨拶からだ、トビ。いや、今はマダラと名乗っているとか。ここがよくわかったな。スパイとして各国を渡り歩き、暁の一員であった僕の情報網を舐めない方がいい。サソリのスパイの一員だったな、薬師カブト。お前は暁の裏切り者だ。そう、二代目火影とオロチマル様しか使えなかった禁術。しかし僕で三人目、そして今はその二人をも超えている。でも安心してください、僕はここへ戦いに来たわけではない。何が目的だ。君と手を組みたい。手を組みたいだと？俺がお前と手を組んで何の得がある？近々戦争を起こすそうだね。その戦力を提供しようってことさ。ここにいるイタチ、サソリ、デイダラ、カクズ、そしてナガト、どれも強者揃いだ。それに僕の持っている駒はこれだけじゃない。見返りは？ウチハサスケ。何を企んでいる？別に何も。僕の興味は忍術の純粋な真理。その探求のためにはサスケ君が必要なだけ。生きた若くて繊細なウチハの人間が欲しい。断ると言ったら？これは。僕が何の手札もなく君に会いに来るとでも？そう、君は断れない。貴様、それをどこで手に入れた？いろいろとね。でも安心していいよ、これは誰にも喋ってない。お前がここまでの器になるとは思ってもみなかった。今お前と揉めてもこちらの戦力が低下するだけ。この木を狙ってここへ来るとは用意周到なやつめ。ということは？いいだろう、手を組んでやる。ただしサスケを渡すのは戦争の後だ。物分かりのいい方だ。さすがウチハマダラ、器が違う。生意気なやつだ。お前の持つ戦力を確認してから作戦を練り直す。ついてこい。
以上の任務を暗部と連携を取り速やかにこなせ。はい。お疲れですね、師匠。戦争前だからな。やらなければならないことが山ほどある。はい。そういえば、そろそろだな。え？そろそろナルトたちが雷の国に到着する頃だ。ああ、そっか。あいつ、ヤマト隊長に迷惑かけてなければいいけど。これからの戦争はナルトを守る戦争だ。それをナルトに感づかれないようヤマトたちには徹底管理してもらわなければな。ですね、ナルト。私も頑張る。だからあんたの方もしっかりね。ここが目的地か。大丈夫ですか、カイさん。まさか船にこんなに弱いとは思ってなかったですよ。もうおのれ、この鋼の男。マイトガイが。連れの方は大丈夫なのか。はい、大丈夫です。どうかお気になさらないでください。ブブ。出発前の威勢はどこへやら。それでこの島での宿場なんですが。それならばこの先にある。まあ少し進めばわかるだろう。わかりました。それでは我々もそちらに向かいます。ガイさんは体調が良くなるまで俺が見てるよ。ヤマトたちは先に行っててくれ。それが良さそうですね。ナルト、僕たちは宿場に向かうよ。おっ、ガイ先生、さっさと気合で復活するってばよ。こんなに弱々しいガイさんを見るのは初めてだ。これは写真に撮っておきたいくらいだな。地面が揺れてる。お前たちは。私は木の葉から来たヤマト。こちらに宿場があると聞いてきたのですが。ああ、話は聞いている。よく来たな。宿場ならこの先、そう遠くない場所にある。ありがとうございます。そっちが例の。はい、名前は渦巻ナルトだってばよ。よろしくな。元気のいい B さんといいコンビになりそうじゃないか。誰 B って。なんだ、同じ人中力なのに知らないのか。 B さんってのはな、雲隠れの中でも有名な。 B は俺様、誰が呼んだか。この俺 O
サインは今度だ、チェケラッチョ。 B さん。 YO。 この人がその B って人？ NO。